縫っていると中釜が飛び出しちゃうということで、外した状態で預かりました。入らないですね。釜がここで浮き上がります。引っかかります。はい、再度中釜の傷を補修しました。こんな感じです。ここはまあ水が深くはなってますので、一応少し傷をなんていうかな丸くしました。
主な原因はこちらの傷ですね。ほとんど目立たなくなったと思います。はい、これでもう一回この部分で釜が飛び出して上に跳ねちゃう、そういう状況です。今は釜が回っても中釜は飛び出しません。これが一度飛び出すともう絶対縫えないです。また釜を炒めます。このように中釜が飛び出すことがありません。先ほどはここでもうポンと中釜がここからこのように飛び出していました。今は飛び出すことはありません。そして、もう回した時に中釜と外釜の抵抗が、ないことが大事です。先ほどまではかなり中釜を強い力で押さえていないと引っ張っていかれる感じがありました。今は楽に中釜が自由に動きます。もう一回回してみます。これで中釜を少し口を開けてみます。スムーズな回転になっておるので、中釜が指先を持っていくことはありません。ここで少し抵抗がかかります。それと針をつけて糸をすくいます。ここで糸が抜けます。この時には糸が抜けてます。釜押さえをちょっとつけます。こんな感じですね。はい、これで、針板をつけて縫ってみたいと思います。